のカメラもうダメだな。全然言うこと聞いてる。勝負しれよ勝負。そんなもん勝負のとこやろが。わっけわからんかんな。はいナイスや。おおうまい。うわーナイス。いやーいいとこ。レブリンの言っとるよ。動いてないもん。ほらこの顔見てみ。この顔見てみ。もう涼しい顔してるから。ほらノーゴールって言ってる。あんまり言うとイエローするから一発出るかもしれない。
な、リーグ戦だから。リーグ戦。もう帰ってきていいですよ。1点入ったから入っていい。1点入ったら入っていいよ。おお、15秒。3対2。誰か変えて。3-2。黄色ってなんだっけ。2-2。3-2で B3-2。したいことがたくさんあるよ。聞いてほしいな、些細なことも。口だって冗談だって泣き言だって、君には全部知ってほしい。話したいことが少しでも胸の中に